元コートジボワール代表のMF ヤヤトゥーレ自身の行為を謝罪した。同選手が現地時間5日 SNS を更新している。今シーズンのシティの試合、ダゾーンで、いつでもどこでも簡単視聴。1ヶ月無料を見実施中、マンチェスターシティやバルセロで活躍したヤヤトゥーレは、6日に行われるニセフなどが主催するチャリティーマッチメンバーから除外された。これは、同選手の行為に問題があったためだ。このゲームに参加すためチェシャーのホテルに滞在していたヤヤトゥーレは、ワッツップ、メッセージアプリのグループ、ヤットで、裸の女性が映った動画を送信し、チームメイトのために19人の売春婦を呼ぶと発言、たとのこと。これが、他の参加者から非難さ、チャリティーマッチを欠場することにな、という。ヤヤトゥーレは5日、関係者の皆様に適切なジョークを謝罪する。冗談だったが、ほ、の参加者への配慮を書いていたと SNS に投稿。ジョーは、数分で、すべて削除し、グループ内のすべての人、謝罪したと報告している。りょう。